というわけで伯爵のところからスタート。おお、ヘルザか。これは見張り台だな。他者もいる。グルグ族の本拠地、いよいよか。ついにグルグ族の本拠地に着くみたいな。自分で見つけろってことだ。うわ、すごい。わかりやすい。あえて別の場所を確認して。本拠地。マグマが溢れた。あれがグルグ族の本拠地だ。先日の襲撃から考えて、すでに奴らも迎撃の準備を整えているだ。この砲台の力があれば、恐るるに足りぬ。エルザよ。ここで手柄を立てれば分かっているな。分かっているさ。伯爵、カナン様とのこと。それだけではない、エルザ。騎士の叙任、貴公の夢である。このまま突入する。準備は良いな。あ、いきなり突入だね。よし、もう行こう。近づくグルグ大陸、その知らせはすぐに城内に知れ渡り、即日のうちに討伐隊が結成。その中にはエルザはもちろん仲間たちの名前も連なっていた。刻一刻と近づく作戦開始時刻を前に、皆緊張した面持ちで運命の夜を迎える。そして、そして、突っ込むの？砲台が先制攻撃。圧倒的ではないか。そのまま突っ込んだ。かくして、ルリ島の軍勢はグルグ族の城に突入した。しかし、そこには敵の兵士の姿はなく、グルグ族の女子供たちがうろたえ逃げ惑う姿だけがあった。まさしく侵略戦争。もう正直、こんな溶岩まみれの島なんか欲しくねえ。エルザとやら、この部隊に配属されたからには活躍してもらうぞ。騎士大隊長。新入り、我々が騎士の戦いというものを見せてやろう。なかなか尊大なやつだ。確実にどこかで死ぬな、この隊長。おれ、忌まわしき人間め。民間人。こいつ、おとなしくしろ。あなた、戦争って悲惨なんだな。どういうことだ。これは民間人ばかりじゃないか。奴ら俺たちに恐れをなして戦う前に逃げ出したよ。この隊長は死亡フラグが立ちすぎだ。楽勝だ。グルグ族どもを皆殺しにするぞ。 おい待て。やめてやめて。民間人の虐殺なんてひどいわ。
こっち担当だろ。一緒に行こうぜ。一人じゃつまんなくてよ。相変わらず騎士様はクズばっかりだな。ほんとクズばっかりだ。私にはできねえな。ああ別に助けはしないんだね、ここがグルグの町かって今ばっかじゃねえか。なんかくっそいな、腐った卵みたいな。異様だな、腐った卵の匂いといえば。奴らこんなに溜め込んでやがったぜ。この野郎触るんじゃねえ。俺は俺が先に見つけたんだ。ラピュタを見つけた時みたいだ。あの時はそうだった。抵抗する力すらない人々から財産も家族も命を簡単にたやすく奪っていく。おい、雑魚にはあの程度のお宝がお似合いだ。我々はグルグ城に行くぞ。これじゃ盗賊と変わらないじゃないか。アホらしい。権力を持つとクズになる典型だな。やってることはゴミ同然のくせに。全くその通りだ。ベル族の市街地をあっけなく陥落させたルリの騎士団はザングルグを撃つべく最終目的地。悲しいけどこれ戦争なんだよね。不気味に静まり返った周りの気配をいぶかしみつつ、エルザもグルグ族の王城へと足を踏み入れた。先発隊は城の地下を制圧したと連絡があった。我々は玉座の間を目指すぞ。了解。にしてもパーティー7人か、多いな。民間人が捕まっている。お前たちはこれから我々人間のために働くんだ。奴隷かよ。地下はどうだ。は、民間人だけです。ほらそこ、ぐずぐずするな。さっさと歩け。子供の俺たちだってただ平和に暮らしていただけなのに。あいつは絶対どこかでエルザが爆発するな。俺たちの村を襲った。何をほうけている。さっさと行くぞ。急げ、グズグズするな。エルザ行くぞ。後でいくらでも話を聞くからよ。行くか。今はさっさと終わらせて帰ることだけを考えようぜな。なんじゃ、ここにも敵はおらんのか。敵はいないな。大将に恐れをなして逃げ出したのでしょう。オープン。違いない。あれ、玉座なのに誰もいない。おぬけの殻ではないか。グルグ族の王というからどれほどのものかと思ったが、やばい、フラグが。これでこの大陸はわしらのものじゃ。大長、これほどの功績があればこの城を褒章としていただけるのでは。なるほど、この城はもうわしのものというわけだな。すげえ哀れだ。もうやめてくれ。ただ平和に暮らしたかっただけなのに、どうしてそんな簡単に傷つけることができるんだ。どうして。
いつの間にか宝が現れてる。エルサ、ちゃんとしろよ。よく見ろ。こうはなりたくなかったら、よく見て受け入れろ。嫌なら強くなるしかねえ。納得できねえなら、お前なりのやり方で乗り越えるしかねえんだからよ。分かったら、はい、こうだ。こんな任務、さっさと終わらせるぞ。任務を終わらせるのはいいが、さっき捕まえた捕虜の一人が妙なことを抜かしていたな。妙なこと、妙なことだと。ああ、どうやら城や町の兵士がいなくなったのは俺たちがここに攻め入る直前だったらしい。逆に町が襲われてるんじゃないのか。それって、ああ、俺たちの進行は事前に敵側に知られていたようだ。まさか俺たちの身内にグルグ族への内通者がいるってのか。内通者だと、一体誰なんだ。なんとも言えん。今は詳細を聞くためにその捕虜を締め上げているところだ。セーブポイントがある。他者だ。これが騎士のやることか。トリスタ様が見ていたら何とおっしゃるか。見たか、これが貴殿の憧れた騎士の現実だ。嫌な現実だったね。ここは騎士の物語に描かれるような綺麗な世界じゃない。自由なんてどこにもない、醜い争いだけの世界よ。あなたにはそんなところに足を踏み入れてほしくないの。おい、シンギリ、あの扉の奥を調べてくれ。まだグルグ人が残っているかもしれないからな。貴殿だけでは不安だな。私もついていく。3人になった。いや一人だけレベルが高いな。特に戦闘があったわけでもないので、セーブはスルーで。いたぞ、いたぞ。くそ、この城はもう終わりなんだぞ。これ以上争う必要なんてないのに。いるな、子供だ。パチンコ、残存兵じゃなかったのか。おい、待て。とりあえず追っていこう。人間め、むざむざ殺されはしないぞ。武器を収めてくれ。もう戦いは終わりだ。ひどいことはしない。もうすでにひどいことしてるけどな。みんなひどく痩せているな。ザングルグの政治はそんなにひどいのか。この大陸でも随分前から土地が痩せて、食べ物が手に入りにくくなっているのです。不思議な力を表し、すべての部族を統一したザングルグ様はおっしゃいました。人間たちの住む大陸に行けば昔のような豊かな暮らしができると。どこも似たようなもんなんだな。人間と同じなのか。大地の荒廃が全ての争いを生んでいるのか。そろそろここにも砲撃が来る。行くぞ。俺たちはもうすぐここを撤退する。君たちも機会を見て逃げるんだ。宣戦布告もなしに一方的な侵略だぜ。こりゃグルグ族もルリ島にやってきたけど、あいつらは民間人には手を出してね。なのによ、向こうの方が紳士的じゃないか。主君の命令は絶対だ。それがいかな選択だろう、騎手は剣を抜かねばならん。それがめんどくせえって、自分の意思も持たずに剣を振るいやがって。結局は主君のせいにして自分は悪くないとか言いたいんだろ。つまんないやつ。な、襲われてる。大隊長、活躍見せてくださいよ。おい、お前らわしを助けろ。何をする、早く手か。頼む、お願いします、助けてください。なんという下手れ。
ブンドルが。お、ブンドルとは別にアイテムも落ちるのか。これは美味しい。隊長は頼りになんねえな。おい、このセーレン様のご恩を一生忘れんじゃねえぞ。はい、すみませんでした。我々の業界ではご褒美です。お、やべら、テンション切りは影の意か。ザ・マミのバーガー。他者、一つ聞いていいか。どうした。クォークがよく言っていたんだ。騎士なんて所詮権力者の奴隷、地位を得る代わりに自分を売り渡し、主君への忠誠という言葉に踊らされている、ただの道化だって。いかにもあの男が言いそうなセリフだ。他者、お前は騎士になったことを後悔したことはないのか。愚問だな、うん、迷いがあればとっくに剣など捨てている。もし謝てば正す、それだけだ。他者かっこいい。ルリ島からの砲撃に追われるようにエルザはグルグの町を後にした。騎士の正義、戦乱の根源、忽然と姿を消したグルグ族の戦士、開け放たれたグルグの城。人々の中で湧き上がる疑問は檻のように積もっていく。しかし莫大な戦果を前に、疑問は慢心へと姿を変え忘れ去られた。結局これだけあったけど、ほとんど戦闘はなかったな。ほぼイベントだけ。伯爵は有頂天の極みだった。強力な砲台を持つ動く島、そしてグルグ城を陥落させ手に入れた財宝による経済力、この二つはさらなる支配を求める伯爵の野心に拍車をかけ、ついにその決断の日がやってきた。これは自分がトップに立とうというのが。チャプターも30まで来た。諸君らの奮闘によって大した損害もなくグルグの城を陥落させることができた。特にこのエルザの功績は多大なるものがある。よってここにエルザを正式に騎士として叙任すると同時に、カナンの婿としてアルガナン家に迎え入れたい。玉の輿だ。皆も依存はないな。アルガナの伯爵こそ帝国の救世主。いずれは皇帝の座も夢ではありません。我らどこまでもアルガナン伯爵についてまいりますぞ。アルガナン伯爵万歳。しかしグルグ城で戦闘がなかったとなると、一体どこで戦いがあるんだ。どうしたエルザ。お、クォーク、気分が悪いんだ。あまり嬉しくなさそうだな。騎士になるという夢も、カナンと一緒になりたいという願いもようやく叶うんだぞ。クォークは何も感じないのか。こんなろくでもない戦いがこれからも続くんだぞ。
ろくでもない戦いに駆り立てられてきたのはこれまでだって同じじゃないか。だがこれからは今までみたいに使い捨てられずに済む。手柄を立てればそれなりの見返りが得られるんだ。何が不満なんだ。いいよ、分かった。もう放っておいてくれ。あのおっさんのところに行ってみよう。どこから行けるかな。だい。このおっさんのとこ来たかな。来た覚えがあるな。よっと、よっと。ああ来たな。人に当たったりするとアイテムがもらえる。騎士殿か、お急ぎ短いジジイなど気にせず、ささ、先をお急ぎくだされ。バナナも大安売りだ。お、アイテムがある。ゲット。確かこの辺に宝箱が。ここじゃなかったかな。物語が進んだから闘技場も新しいシーズンが出てるだろ。どうだ。まだ出てなかった。でも一回やっておこう。回復の使えるマナミヤと唯一のレベル上げもしておこうか。